イルハート。はい、まあ、何かの非公式バーチャル YouTuber のイルハートです。はい。今回はですね、イルハートがずっと前からね、やりたいって言っててね、ずっとスタッフさんにお願いしていたゲームをですね、実況したいと思います。そのゲームはですね、ジャカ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 ジャーン、うつろ日記。イエーイイエーイ、ルリちゃん、ルリーイエーイ。いや、これはですね、あのちょっと前にイルハートがね、ちょっとだけ出させてもらった、あの間違い探しのねゲームを作ってくれたブッダさんとかね、あとはあのイルタヤの大好きなルリタヤことを朝のルリちゃんとかね、あのロボコさんとかが声優さんを務めていらっしゃるゲームでございます。今回はですね、まあその愛しのルリテアがね出ているということで、愛しのルリテアに刺されてしまうかもしれないということでということで、ね、このゲームやっていきたいと思います。というわけで早速レッツプレイ。大好き。はい、それではうつろ日記始めていきたいと思います。暴力シーンやグロテスクな表現が進まれている。はい、この物語はフィクションです。実在する人物、団体、事件とは一切関係ありません。はい。あー、かわいい。イルハートね、よくあのカロンさんのね、ゲーム実況見てるんですよ。ヤンデレのね、やつがね、好きです。はっ！はっ！ルリッティア！やがやとにぎわう朝の教室。憂鬱の月曜日を迎えた僕は、ブルーな気分で窓の外を眺めてた。ウサ、おはよう。おはよう。はあ、机にだらしなくもたれている僕のもとへ元気な声が飛び込んでくる。僕の大あくびを見て彼女はぷくっとほっぺたを。かわいいんだが。まあ、ハタロウくんってば、また夜更かししてゲームやってたんでしょう。そうです。あーって、なんかゲームの趣旨変わってくるんだけど、ルリが可愛い。はい、この子の名前はうつろ。彼女なんだ。ありがとうございます。はい、付き合い始めたのは3ヶ月前くらい。僕の方から彼女に告白して OK をもらった。まったく、授業中居眠りしちゃっても知らないよ。ね、待って、心臓が持たない疑惑。これ、僕がうつろを選んだ理由は特にない。いっぱいあるだろう。強いて言うなら、ただ彼女が欲しかった…あ、お？クラスの中でもかなり地味で目立たない部類だったうつろは、僕なんかでも簡単に落とせる…主人公大丈夫これ。うん、もちろんこのことは彼女には内緒にしている。話すべき内容でないの。そりゃそうです。文字に起こすのもどうかと思いますけど、バレたらどんな顔をされるか考えただけでもゾッとする。さて問題です。今日は何の日でしょうか。ハタロウくん、わかるかな。うつろ日記はハタロウくんなんですね。カロンさんのシリーズなんか何太郎くん多いか、ヤ太郎くんとかマ太郎くんとかありますからね。今日は何の日ですか。今日はね、ちょっと、忘れちゃったの。今日は、あ、言ってた、さっき、ごめん。私とハタロウくんが付き合って3ヶ月記念日なんだよ。僕と付き合い始めてからうつろは変わった。明るくなったってことかな。恋する女の子は不思議だ。恋愛には魔力。え、なんでさ、この周りの女の子見たことあるかもしんない。地味系女子をこうもあっさりと変身させてしまうのだから。だけどそれは本人の努力でもあり、きっかけを与えてあげた僕の功績に他ならない。だいぶさ、主人公ひねくれてません？これ大丈夫？僕が彼女を変えたと言っても過言ではない。そのことに対して誇りすら感じている。それでね、今日はいいもの持ってきたんだ。どうしようもないクズ説ありますけど、大丈夫ですかね。じゃじゃーん、見て見て、かわいいノートでしょ。なんじゃこりゃ。何これ。ちょっとこの辺はね、あの3ヶ月のカップルらしくいきましょう。交換日記だよ、ハタロウくん。最近流行ってるでしょ。知らないの？みんなやってるよ。ルリちゃんと交換日記してクラスのカップルがやけに可愛いノートを渡し合っているのをよく目にしていた。お互いのことをもっと分かり合うために必要かなって思ったの。
だって私たちまだ付き合ってからたったの3ヶ月しか経ってないんだよ。あ、この顔好き。仕方ないなぁ、もう毎日あの一行を半分に割って全部埋めちゃう。本当？ありがとう、ハタロウくん。彼女は心からの笑顔を僕に見せて可愛いノートを手渡してきた。何柄のノートなんだろうな。はぁ、どうしようかな、会いたいなって言ってたから。俺もでしょ、俺も会いたい。あ、すごい、ちゃんと書いてる風の文字が。1日記目クリア、クリア。あ、うさー、セルスターうさ。次の日に行けましょうか。はい、頭良さそうだもん、つらちゃん。うわー、いいですね。おじさんみたいな、これ。今思えば過去の教室での彼女の姿、本ばかり読んでは一生懸命に何かを書き綴っていたようにも。あ、これあれなんだ、付き合う前はこんな感じだったってことなの。だいぶイメチェンしたな。これはうつろがまだうつろだった時に、合ってる、うつろで頭の中で咲かせていた世界なのかもしれない。僕はそんなことを考えながら彼女の嬉しそうな顔を見つめていた。いや、いい、え、でもこのさ、真面目っ子モードもいいですよ。気になる部分をタッチしてください。今日は憂鬱な日曜日、何をしてみても字が可愛い、落ち着かないでそわそわしちゃう。うんうん、理由はハタロウくんと会えないから、それだけだよ。うんうん、ハタロウくんとお付き合いするまでは土日ってすっごく幸せな響きだったのね。お休みだもんね。それで月曜日はいつもブルーになってたんだ。うん、ああ、また今日から学校が始まっちゃうなって。特に気になるところはない。次かな。でも最近は学校に行くのが楽しみになっちゃった。だってハタロウくんとお話できるし、一緒にお弁当も食べられるし、手をつないで一緒に帰ることもできるんだよ。仲良しだな。早く会いたいな。会えたら思い切ってギュッて抱きしめてみてもいいかな。いいよ。同じことを思っていてくれたら嬉しいな。え、待って、うつろちゃん、めっちゃ日記長くない？こっちなんか一言で返してた気がする。なんか僕も野球の試合見に行ったんだよね。ハタロウくんの応援してたチーム、幼稚園児が落書きをしたのかな。私も嬉しい。今度は私も連れて行ってほしいな。なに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 、気になるところ。え、私を置いて。なになに、一緒にいた女の子って、どうして、私じゃなくて、で、飛ばせない。私が選ばれなかったの。やー、何してたんだこいつ。こいつ土日にさ、いつもと変わらないテンションの文章だ。いつも通り可愛らしい字で書かれているのに、この違和感は何だろう。わかる、もうよ。消された部分に女の子という文字が書こうか。あ、可愛い。これは誰だ。あー、みことちゃん。僕は昨日確かに野球の試合を観戦しに行った。どこのみことと二人。みことちゃんってさ、あれ、みこと日記のみことちゃんかな、違うのかな。そもそもどうして僕が試合観戦に行ったことを知っているんだ。確かにね、この一文の意味を深読みしすぎて冷めていく自分が、こう、冷めるの早くないかい、早くないかい。おかしい、うつろは何かがおかしい、普通じゃない。え、そんなことないよ。だってさ、知らないところで二人で女の子と二人で行ったらさ、そりゃ、え、誰ってなるじゃん。急に足元を救われたかのような気分になって、思わず返事を書く手を止めてしまっていた。いつもはウキウキな気分で書いているのに。え、でもこれはさ、別にうつろちゃんは悪くないんじゃない。おお、クリアした。悪くないんじゃないの、だって別にね。だっていとこって知らないわけだったらさ、それは心配になるし。なんでって、どうしてそんなこと聞くの。どうして知り得ないことを知って、あ、なんで野球観戦行ったの知ってたのみたいなのかな。彼女を問い詰める。私、ハタロウくんの彼女だよ、当たり前じゃない。
波太郎くんのことならなんてもお見通しなんだから。なんかちょっと怪しい感じ出てきたな悪気のかけらも感じられない明るい調子で彼女は笑った。だから見れば何の変哲もない普通のカップルの会話だろう。でも僕は S 字を走るおかんに怯えずにはいられなかった。放課後、彼女と目を合わせないようにしてすぐに教室を出る。これなら声をかける間もないだろう。できることならもう関わりたくない。あ、ねえ、これノートめっちゃ可愛いよ。待って、波太郎くん。一人で帰ろうと歩いていたところを呼び止められてしまう。ねえ、どうして無視するの？僕の存在のターンに動揺を隠せないのが。ごめんなさい。交換日記渡したくて。身の危険を感じた僕はうつろと別れることを決めた。まあ、基本的に僕が悪いんですけどね。分かっていますか？うん。僕は、ねえ、これ何？僕は、前のことが嫌いになったんだ。別れよう。なんかちょっとこれ行くとさ、この真っ暗いことなんかバッと行きそうだから、ここは、すごい、なんか心が痛いんですが、ストレートに別れようにしましょう。それだけ言うと、黙りこくってうつむく僕を見て、彼女はがっかりしたように肩を落とした。落とす。理由、教えてくれないんだね。ねえ、めっちゃ泣いてるんご。今まで僕に一度も見せたことのない苦い顔。わかった。今まで、ありがとね。クリアした。でもなんかさ、ここまでやってきてね、なんか、主人公、まあ、これで言う僕にね、全くなんかね、共感ができないまま3日目をクリアしてしまったんですが、あ、すごい、ガヤガヤってしてる。次の日、登校した僕はいつものようにガラリと教室のドアを開けた。やば、やばとか言っちゃった。すごい素で出ちゃった。ガヤガヤと賑わっていたクラスが一瞬で凍りついた。あ、みんな、スッって見てんだろうな。みんな僕を見るなり気まずそうな顔をして目をそらす。うわぁ、よくわからないまま自分の席へ向かうと、そこにははぁー、一体どこで道を外れてしまったのか。その日から僕はいじめに会うことになる。すごいなんか割とあれですね、昔な感じのいじめですね。うわ、キモ、くっさ、汚いな。なんで学校着てるの？絶対お風呂入ってないよね。不潔なんだけど。これもうね、こんなこと言われたんだよ。その場で帰る、私は。お前みたいなゴミクズ、生きてる価値もねえんだよ。どうして生まれてきたの？早く死ねばいいのに。お、ねえ、波太郎くん、助けてほしい。ちょっとなんか怪しくなってきたところがある。ああ、こんな状況になってまで彼女は手を差し伸べてくる。もうあれですね、もう周りがあんま見えなくなってんのかな。なんかちょっとおかしいこと言ってるのに気づかないのかな。この絶望と後悔から僕を救ってくれるっていうのか。つろみは僕の目にじわりと涙がにじむ。僕は彼女と目を合わせてからわずかにうなずいた。じゃあほら、書いてよお返事。つろちゃん、お目目が、つろさん、お目目のハイライトが目の前に乱雑に交換日記が落ちてくる。それはいつか、なんか書かなかったもんね、ぐしゃぐしゃってされた。何ぼーっとしてるの？早く受け取ってよ。彼女は汚いものでも見るかのような眼差しで早く拾えと目で合図をしてきた。僕は怯えながらも震える手で日記を手に取った。その様子を見下ろし、見下しながら、それは嬉しそうに思います。ごめんね、私知ってるんだ。あ、波太郎くんが私を選んだ理由、地味でおとなしそうな私なら敷居が低いからいけるだろうって思ったんでしょ。誰でもよかったんだよね。波太郎くんは誰でもいいからとりあえず付き合いたかっただけなんだよね。彼女が欲しいだけ。彼女というステータスが欲しかった。いや、そうだよね。違う。もうどうしようもないじゃん、こいつ。
彼女は知っている。決して口にしてこなかった真実のすべてを全部見透かした上で僕を手のひらで転がしていたのだ。続き楽しみにしてるから。はい。あ、ゴミを見るような目で僕を見て笑っていた。愛してるよ。ああ、波太郎くんももちろん私のことを愛してるよね。なんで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 、私に波太郎くんの人生を聞きたい。なに、え、彼女に愛を服従を誓うしかないんだ。どれにしようかな。神様の言う通りしたら、あ、僕は君に会う。当たった、あ、当たった当たった当たった。そうすることでしか僕はもう生き延びられない。許されたくて助けてほしくて絞り出すように言葉を綴った。偽りでも何でもいい、僕は彼女の愛が欲しい。助けてください。おぉ、波太郎くんはもう私の奴隷だね。ありがとうございます。え、バッドエンドなんだけど。なんでなんで、え、どこで間違えたの、え、どこで間違えたの。ハローさん、ブッダさん、朝の島プロジェクトさん、うつろ日記。あぁ、え、はい、ということで、うつろ日記実況ブレイやってみましたが、まあ、私の感想は、主人公がゴミ。はい。だってうつろちゃんさ、何も悪いことしてないしさ、可愛いしさ、声が綺麗だし可愛いしさ、声がルリティアだしさ、なんかね、特に悪いことしてないし、主人公がゴミだと思います。え、なんかさ、途中でなんか、なんだっけ、いじめられた後に渡された交換日記でなんかバッて出てきたじゃん。あれさ、ビビりすぎてうんってやってたから、何が出てたかわかんないんだけど、ちょっとね、これ動画投稿された後にね、あの、見返してみようと思います。怖いな。いやー、でもね、すごいルリちゃんの声もね、綺麗でね、シナリオもなんか、なんだろう、学校、現実の、まあ、学生生活の中でもね、ありそうな感じでね、ちょっとゾワーってする感じのゲームでしたね。すごい、ルリちゃんのさ、お芝居がすごい上手で、なんか、うおーってなっちゃった。いやー、そんな感じですかね、ちょっと。ね、動画にはね、できないかもしれないんですけど、他のね、ルートもね、やってみたいと思います。ということで、うつろ日記実況プレイでした。ありがとうございました。何ですか？イルハートが友達だと思いたい VTuber を教えて。待って、友達だと思うじゃダメなんですか？なんでちょっとなんか闇が深い感じの質問なんですか？友達だと思いたい VTuber さんっていうとですね、あのね、まあ、いつも話してるんですけど、イルハートの推しのアルトっていうね、アイドルグループがあるんですけど、まあ、そこのね、トーサカユラちゃん。ユラッチはなんか、こう、あの、大人っぽいところがあるから、割とね、こう、なんか、こちらが何かをやらかしても、寛容な、何、心で受け入れてくれそう。っていうのがあって、あとは、アルトのやべえやつことナナミロナっていうのがいるんですけど、まあ、ロナロナは、なんか、同類の匂いを感じるから、多分大丈夫。で、問題はですね、問題ってことじゃないんだけど、あかつきクララちゃんね、クーちゃんはなんか、こう、もうアルトのね、ガチ清楚、なんか、ふわふわ、夢かわいい、綿あめみたいな感じのイメージだから、なんか、イルハートがさ、なんか、クーちゃん、唐揚げ練乳食べようよーとか言っててさ、なんか、クララも今度やってみるねーって言ってるんだけど、心の中ではドン引きしてるんじゃねえかなって、ちょっと心配になってます。なので、イルハートはね、アルトの3人とも大好きだからね、本当に友達だと思ってるんだけど、クーちゃんに、あの、こいつマジやべえって思われてないか、そこが心配。あとは、あれですよ。まあ、あの、インサイドさんのやべえやつこと2は大丈夫なんですけど、1の方ね、マーク1の、お姉ちゃんの方がですね、まあ、お姉ちゃんももう、何？姉、
姉要素満載のね、清楚な V の子なんですよ。だからそう、あの2と全然違ってなんで、あのね、まあ、お姉ちゃんはなんかついついね、こうたまにさ、あの番組とかでね、一緒にやらせてもらうんだけど、その度にお姉ちゃんとか言ってね、言ってるから、あのこいつマジで手がかからなくそって思われてないか心配ですお姉ちゃんクソなんか言わないか、まあね、インサイドじゃでも一個思うのは、あのインサイドのマーク2、お2のね、面倒を見れてるぐらいだから、きっとお姉ちゃんも心の広い、器の広いお姉さんなんだなって思ってお友達だと思ってます。そんな感じ。はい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 。はいはいはい